안녕하세요희연です。今回はですね、グレイの購入品をご紹介していきたいと思います。もう定番の企画なんですけど、つべこべ言わずに始めますか。それではスタート。今回はですね、全部で 13.2387円のお買い物をしてきました。アイテム的にはもう初夏ですね。ノースリーブだったり、こういうまあ半袖のものだったり、そういうのを集めてきたので、一つずつご紹介したいと思います。まず一つ目はこちら、ハーフスリーブニットカーディガン。私はオフホワイトの色で M サイズ999円でした。激安のアイテムなんですけど、これはサイズが一つしかなくて M オンリーっていう感じでしたね。可愛くない？これが999円なんて本当に思えないぐらい、最初着た時にすっごく着心地がいいって思いました。それはこの生地のこのふわふわ感というか、なんかツルツル感というか、とっても肌触りがいいなって思う生地です。でこれ色がめちゃくちゃたくさんあって、グレール様なんですが、まずブラック、ブルー、イエロー、グリーン、ラベンダー、ベージュ、オレンジ、チャコール、そして私のオフホワイトです。9色っていう感じですね。全部色可愛かったんですけど、結構くすみ系のこういうね、グリーンとかラベンダーとか全部可愛かったんですけど、まあ一番無難に着れるものかなと思って私はオフホワイトにしました。ここのね、くるみボタンがすっごい可愛くてポイントになっていて、ちょっと肩のところはパフスリーブっていう感じになってます。丈はもうほんと普通の感じですね。インしてもいいと思うし、アウトしても着れるような、そういうサイズ感になってます。私今これ全部閉めてるんですけど、開けてきても可愛いなって思っていて、やっぱりなんか夏って暑いし、カーディガンこの長袖だとちょっとここが暑苦しくて嫌じゃないですか。そういった時、キャミソール着てこれ全開にしてから羽織っていう感じで着るとすごい涼しいし、可愛さもあるし、布でもカバーしてくれるのでいいなって思ったアイテムです。これはね、もう万能に使えると思う。オフホワイトなんですけど、結構白っていう感じが私はする。V ネックのところもそんなに開きすぎてないので上品に見えるし、ちょっと鎖骨もね見える感じで上品なトップスなんじゃないかなって思います。これは買ってよかった。次、はい、続きましてこちら、今田美桜ポロニットトップスです。私はピンクの色で、これもワンサイズしかなくて M サイズ1999円でした。生地がこういうメッシュっぽい素材になってます。涼しげで可愛いですね。色が全部で3色あって、ブラック、私のピンク、そしてオフホワイトがありました。なんだけど私ね、これ写真で見た時にもっともっとパステルピンクだと思ったの。結構パステルっていう感じじゃないですか。でもこの裸眼で見た時にパステルっていうよりも結構ラベンダーっぽい色に近いんじゃないかなってすごく感じました。でこれは付属でちゃんとあのボタンも1個ついてるのでありがたいし、着た時に感じたのが、なんかここはピチッとしてるんだけど、ここはフワーンとしてることで、まあ、二の腕カバーもそうだし、なんかシルエットも可愛いって私は思いました。全部閉めてもいいと思うし、まあ、1個開けてこういう風に着ても可愛いと思います。これ結構万能に使えそうですね。なんかデニムに合わせてもいいし、スカートとかと合わせてもバランスいいんじゃないかなって思います。丈感もそんな長くない感じですね。涼しいと思う。すっごく汗とかもさーって逃がしてくれそうな感じがします。次、続きましてこちら、素材ツイードノースリーブブラウス。私はブルーの色で S サイズ999円です。これめちゃくちゃ可愛いんだけど、多分ね二の腕がね一番太く見える感じだと思う。この脇の部分が結構キュッとしてるので、もう二の腕がガーンと出る感じだけど、めちゃくちゃ可愛いデザインが。でこれはサイズ展開が SML あるんですけど、色はブラック、私のこのブルー、そしてオフベージュっていう色がありました。これが999円ってめちゃめちゃいいなって感じなんですけど、この襟の部分のフリルのところと下のフリルのところはシャツの素材になっていて、この胴体のところがツイードっていう感じですね。重ね着するんじゃなくて、もうこういう風に縫い付けてあるっていう感じなので、涼しく着れるし綺麗に着れると思います。ツイードもすごい生地が薄いので、夏に着ても全然暑くないと思うし、
ツイードさ、結構冬とかそういうイメージなんですけど、夏のツイードもすごく可愛いなと思って、これすごいいいんですけど、ちょっと二の腕がね気になってしまうので、デートとかは着ていけないかも。なんか家族ご飯とかでしか着ていけないかも。ここがさすごいきついんですよね。もっと痩せたら着れるけど、でもデートとかにめっちゃ可愛さそう。こういうの着たら結構下のところがフレアっぽくなってるので、タイトなボトムスを合わせてあげた方が可愛いと思うんですけど、まあ、スラックスでも可愛いし、スキニーとかで着るとすごく上品でお姉さんみたいなスタイリングができると思います。で、後ろはこういう風にボタンで留めるタイプになってます。続きましてこちら、襟付きリブニットトップス。私はグリーンの色で M サイズ1599円でした。サイズ感私のチョイスバッチグだった気がする。これはサイズ展開が SML あるんですけど、私はあえて M サイズを選びました。その理由後で言うのと、色はブラック、ブルー、イエロー、グリーン、ラベンダー、オレンジ、オフホワイトっていう感じで、結構バリエーション豊富ですね。てかこのグリーンがめちゃくちゃ可愛い。私に似合ってるグリーンだと思う。グリーンってやっぱいろいろあると思うんですけど、似合うグリーンと似合わないグリーンっていうのが多分自分の中でみんなそれぞれあると思うから、そのグリーンの見分け方をしっかり分かっておくと失敗しないで済むかも。前のグレーで購入品で私が購入したあのグリーンのスラックスは私にもう全然似合わなかったんで、ちょっとあのグリーンはあれなんですけど、このグリーンはすっごく可愛い。で、こういう襟付きのニットトップスをボタン上まで締めて着るのが大好き。可愛い。下までボタンあるので、まあ飽きはしないかな。羽織としては着ないかも。で、上もこういう風に、まあ飽きても可愛いと思うんですけど、私は締めて着るのが好きかな。で、なんで M サイズを買ったのかというと、体のシルエットにピタッてフィットしてくれて、それも可愛いんですけど、その分ね、二の腕とかそれこそブラのちょっとはみ肉とかが気になるのがすごい私は嫌だったので、あえて M サイズを買ってみました。だけど肩の位置とか全然ぴったしだし、二の腕もほんと程よくフィット感があって、なんかブカブカには見えないから、それがすごいジャストサイズでよかったなって思います。かわいい。めっちゃくちゃ大好き。こういうの買ってよかった。あえてこういう風に下らへんでローポニーして、で黒のスラックスにスニーカーとか合わせてもすごいかわいいと思う。こういうお洋服はあんまり髪の毛をふわふわってするよりも、こういうストレートだったりちょっとシュッとしてる感じの方が私は可愛いんじゃないかなって思います。だて目しても可愛いと思うし。続きましてこちら、メッシュ編みモックネックショート丈ニットトップス。私はブラックの色で、これはワンサイズの M サイズ。透け感のあるメッシュ素材のトップスなんですけど、丈がすごい短くて可愛いです。この布腕のところはちょっとふわっとするのかな。今さ、中に肌色の下着をつけてるんですけど、境目がさあんま分からなくない？あんまり透けないっていう感じがしてて、なんか肌色はもちろんこういう風に透けてるんですけど、下着自体があんまり透けないなっていう感じがしています。こことここの境目分かります？なんか私これ鏡で見た時にこの境目が全然気にならなかったので、そんなに下着めちゃくちゃ気にした方がいいか。気にした方がいい。そうですね、やっぱこれ着るなら黒のキャミとか、それこそ黒のブラトップとか着ても可愛いと思います。で、このハイネックの感じも好きだし、これ結構さ高めするアイテムだと思う。それどこのって聞かれそうなアイテムですね。可愛くない？やっぱり黒とかって夏とか春とか重たいと思うんですけど、こういう風に透けることによって枯れさが出るので、あのオールブラックコーデとかも全然可愛いと思うし、大人っぽい感じで着れると思います。これにさ黒いミニスカートにロングブーツとかも可愛いよね。春くらいまではそういう格好はできるもん。続きましてこちら、可愛い。これめっちゃランドカラーブライトサテンブラウス。私はイエローの色で、これフリーサイズ1699円でした。まあお尻も隠れるぐらいのちょっと長めのシャツになってるんですけど、ここに少し切り込みが入っていて、後ろのデザインもここにちょっとレザーみたいのが入ってて、めちゃくちゃ可愛いです。これめっちゃ可愛い。てか他の色もすっごく可愛くて、いっぱいあるんですけど、まずブルーで私のこのイエロー、をピンク、グリーン、オレンジ、オフホワイト、オフベージュ、ダークピンクっていう色があります。で、色ね、すっごい迷ったの。この
このオレンジも可愛かったし、でブルーもすごい可愛かったし、色迷ったんですけど、黄色最近ハマってるので黄色を私はチョイスしてみました。で黄色って言っても本当パステルの黄色なので着やすいし、全然馴染むなと思って。でこの横にもこういうちょっとギャザーというかこういうねデザインが入っていて、袖のところがちょっとふわんってなる感じです。これもまた可愛い。前もこんな感じで、生地はサテンっぽいちょっとツルツルした素材になってます。下にスラックス履いても可愛いけど、ショーパンにブーツとか履いても可愛さそうだし、何人でも合うと思う。そう、グリーンも可愛かったんですよね。こんな感じで全部可愛かった。でこれ買ってよかったなっていうか、これめちゃくちゃ正解だったなって思います。唯一これだけ長袖なんですけど、まあまだね梅雨とか肌寒い日来ると思うし、ちょっと羽織として着てあげるのもいいと思うので、これめっちゃいいです。これめちゃくちゃ可愛い。グレーレの1699円に全く思えない。この感じがすごくさすがだなって思いました。でこれは付属でまた一つボタンがついております。ありがたいですね。なんかデザインがしっかり凝ってて、襟があるシャツよりもこういうね襟がないタイプがすごい似合うと自分で思ってるので、これはすごくしっくりくるというか買いなアイテムだったと思います。いい感じ、嬉しい。次続きまして、こちらのワンピースめっちゃ可愛いんですけど、バックリボン A ラインフレアワンピース、私はブルーの色で S サイズ2199円です。他には色がブラック、のブルー、アイボリー、オレンジ、モカがありました。このブルーすごく綺麗、落ち着いていて、まあ、ネイビーに近いのかなって思うんですけど、めちゃくちゃ可愛いです。 A ラインなんですけど、結構ボリューム下の方にあって、すごいヒラヒラ揺れて可愛いかなって思うし、ポケもサイドにあります。生地的にはちょっとね薄いっていう風には思うんですけど、まあ夏の生地だから仕方ないのかなっても思うし、まあ安いのでね、形はめちゃくちゃ可愛いです。このトップスのデザインなんですけど、首が詰まっていて、このタンクトップもちょっとこうなってるんですね、形が。だからさっきのツイードのノースリーブよりは肩がこういう風にしっかり見えて細く見える気がします。詰まってあんまり見えないから、逆に細見えするのかなって思う。ちょっとリボン綺麗になってるか不安なんですけど、後ろにリボンがあってすっごく可愛いデザインです。ブラックとかなんかベージュとか色迷ったんですけど、このブルーちょっと挑戦してみてよかったなって思う。すっごく可愛いです。はい、涼しげですね。次続きまして、こちらのまたちょっと似てるワンピースなんですけど、ノースリーブフレワンピース、私はブラックの色で S サイズ2099円でした。でこれは色が他にも、私のブラック、アイボリー、モカ、そしてイエローグリーンがありました。さっきと何が違うのかというと、まあ、デザインもちょっと違うんですけど、生地はすごく似ていて V ネックのタイプになってます。でこれもポケットありのこんな感じのスタイルです。大きく違うって言ったら、ここのノースリーブの形とさっきよりもやっぱりここがね詰まってるというか太いのかな、なので二の腕が気になります。ツイードのノースリーブみたいな感じで、ちょっと二の腕が気になる気がする、私は。でもこの開け具合とかすごく綺麗だし、後ろもこういう V になってるんですけど、このサイドがギャザーが入ってるっていうのかな、ちょっとデザインがあって、ここからふわっとする感じになってます。さっきの丸首のやつは全体的にふわふわって感じだったけど、これはサイドがふわりでする感じかな。さっきのブルーの方が女の子らしいデザインで、こっちの方が綺麗めな感じっていう印象です。でもこれもすごい着やすそうだけど、私はさっきの丸首の方が好きかもっていう感じですかね。次続きまして、こちらのピアスです。デザインフープピアス、私はシルバーの色で799円でした。ピアスなんですけど、こうやって挟むタイプですね。こうやってキュッとで開けてっていう感じのタイプになってます。なんだかんだいろんなピアスを買うんですけれども、シンプルなデザインが一番使えて一番必要なものだと思うんですね。で私こういう似たもののゴールドは持ってるんですけど、シルバーを持っていなかったので、ちょっとこの機に買ってみようか
かなと思ったんですけど、良くない？ちょっと存在感出るので、すごくね大人っぽくまとまるんですよね。シルバーも可愛い、いい感じ。なんか何の変哲もないピアスだけど、こういうのって私的に一番使うから、これが799円で手に入るのは嬉しいかな。シルバーと黄色もう普通に可愛いなって今つけてみて思いました。次、続きまして、靴が3つ続きます。まず1つ目こちら、可愛くない？こういうちょっと厚底のサンダルなんですけど、ベルト付き厚底スポーツサンダル、私はホワイトの色で23センチを買いました。ヒールは8センチあるみたい、結構漏れるね。色は2色でブラックとホワイトです。やっぱりね、白の靴は夏とか涼しげに履けるので、私は白を選びました。サイズ的に私 23.5 なんですけど、サンダルってやっぱちょっと大きく履くとかかとが少し残ってたりするとダサく見えちゃうので、私はまあちょっと小さくてもいいかなと思って23センチを選んだんですけど、すっごくぴったりでした。私ここのレザーもなんか柔らかくて痛くないというか、まあまだ長時間履いてないのでわからないんですけど、実際に履いてみたフィット感としては痛くなりにくそうだなっていう感じなので、すごく使えると思う。嬉しい、これめっちゃ可愛くない？行く場所によってやっぱちょっと靴汚れちゃいそうだなとか、あんまり気にせず歩きたいなっていう時にこういうのがあると、1799円だし、すごいありがたいと思います。これ結構重宝しそう、ヒールもあるから。この背が低い私にとってはすごいありがたいアイテムです。次、続きましてこちら、これもめっちゃ可愛い、こういうヒールのミュールなんですけど、スクエアトゥミュールサンダル、私はイエローの色で23センチ1699円です。もうほんとシンプルだけど、先のところがスクエアが可愛いし、このヒールのところもねスクエアになってるんですよね。ちょっとこういうここが、それもすごい可愛いなって思いました。でこのヒールは 7.4 センチあります。まあちょうどいい感じだし、サイズ的にも私23センチでやっぱりぴったりでした。やっぱ私足の甲が広くて、足の長さ的には23センチなんだと思う。スニーカーとかローファーとかだとちょっと23センチきついなって思うんですけど、スニーカーは紐をね緩くすればいい話だけど、サンダル系は23センチなのかも。でこのさ黄色もすごい可愛いし、白い T シャツにデニム、こういうカラーのサンダルとか合わせてもすっごい可愛いじゃないですか。で今着てる黄色のブラウスと合わせても可愛いと思うし、気軽に履けるアイテムだなって思います。おしゃれじゃない？今年はねちょっと色物の靴をたくさん履きたいなと思っていて、いろいろ見てます。なんだかんだ履きやすい白とか、ほんと無難な色に行ってしまうんですけど、今年はちょっとカラーものを挑戦したいなっていう意気込みを持っていますっていうのをここだけとりあえず言っておきます。どうなるかわかんないけど、なんかコーディネートした時さ、やっぱりなんかわからんみたいな感じになる時があるから、だから結局なんかそういう無難な白とかに走っちゃうんですけど、ちょっとね今年は頑張ります、おしゃれにもとなれるように。次、続きましてもサンダルです。ポインテッドトゥフラットサンダル、私はベージュの色で23センチ1799円です。めちゃくちゃ可愛くないですか？色はブラックとベージュの2色展開でした。でサイズもすごくぴったりでした。でこれはね唯一のぺったんこになるんですけど、1799円のデザインじゃない、これは本当に超可愛い。で夏とかサラッとしたワンピースにこういうの履いてもすごい可愛いと思うし、やっぱぺたんこなのでデニムとかよりはあのスカートとか足があんまり強調されないお洋服の時に履きたいなって思います。これ可愛くない？なんかグレーレってお洋服ももちろん可愛いんですけど、結構ね靴とかも可愛いんで、私はよくチェックしてます。次、はい、続きましてこちらの帽子です。ロゴ刺繍キャップ、私はベージュの色で999円。これ可愛くない？普通にベージュの色とこのグリーンのさ組み合わせがすごい可愛いなと思って、これから夏とか黒じゃなくてこういうベージュの方が明るくて涼しいかなと思って私はこの色を買ってみました。で他にはブラックとグリーン、そして私のこのベージュっていう3色展開になってます。こうやって曲げた方がいいかも。可愛い、つばが大きめな気がする。どうなんだろう、キャップマスターにまだ慣れてないのでこの感じが可愛いのかちょっと不安なんですけど、この色の組み合わせとかはすごく素敵だなって思います。帽子もねいろいろあったけど、これが一番可愛かった。デザイン的には何にでも合いそうですね。よし、はいって
感じで今回はグレイル購入品を紹介させていただいたんですけど、いかがでしたか？全部可愛すぎた。めっちゃお気に入りです。全部正直前のグレイル購入品は挑戦っていうか買ってみようかなっていう感じで、いろいろ自分的に納得いかないというかちょっと失敗しちゃったかなっていうアイテムもちらほらあったんですけど、今回のアイテムに限っては全部可愛すぎて超最高っていう感じでした。って感じでこの動画が楽しかったり、また私のグレイル購入編みたいなと思ってくれた方はぜひいいねとチャンネル登録をお願いします。グラーン、アンニョン。